Hello everyone and welcome on Gogo Nihon's YouTube channel. Today I am with Natsumi-san and we're here in Shibuya. あれ？何をしに来たんだっけ？はい、渋谷にバレンタインのインタビューをしに来たんだよね。That's what we're going to do. We're going to ask Japanese people what they think about Valentine's Day here in Japan. Let's go. マジでこんくらいじゃなかった。まずお聞きしたいんですけれども、日本のバレンタインってどういう日ですか？女性からチョコをもらう。なんだろう。まあ、大切な人に感謝を伝えたりとか、あとは、まあ、愛を、ね、男の子、好きな男の子に気になる人に告白とかするイベントまあ女の子から男の子がチョコもらうっていうのが定番。女の子が男の子にチョコあげるそうですね、やっぱり女性が男性にチョコレートを贈る日ですかね。はい、一つのこうイベントとしてこうなんですか、女の子が男の子にチョコをあげるとか、その告白の場になるみたいなのがありましたけど、やっぱ大人になってこういろいろ見えていくうちに、これ企業の戦略だなと。企業の戦略。企業の戦略だなってことに気づき始めるという。じゃあご自身結構明日とかチョコレートもらう予定はありますか？そうですね、一応いろんな人にチョコくれよと言っておいたんでまあ多分くれるとは思います。はいもう巻いといたんです。そうです、はい、振る舞いときました。はい、楽しみですね。楽しみですね。はい、多分そのポッキーの人があるじゃないですか。はい。もともとねえもんな、そんな日っていう。バレンそういう風に思い始めて、で、まあ、最近もうなんかバレンタイン文化も廃れてきたなとは思います、ね。本当ですか？学生の時だけですね、なんかそう感じてたの。だからお返しとかにもやっぱちょっと気遣いますし、はい。俗に言うほら3倍返しとかいるじゃないですか。だから何をあげていいのか分かんないですよね。3倍にしていいものを返そうです、さなきゃいけない。いいもの返さなきゃいけないと思っちゃう自分がいるので、だから自分なんかこう美容師やってるから、そうなんですね。お客さんがくれたりとかするんですよね。女性のお客さんが。学校でどういう風にバレンタインとかって盛り上がったりするんですか？友チョコなんかはーいみたいな一応配ってる感じですね。チョコあげるみたいな。共学ですか？そうです。じゃあ男子も女子の間でもこうチョコ交換するみたいな。しますよ。なるほど。じゃあどういうチョコを交換するんですか？どういうチョコ買ったり買ったりしたやつとか作ってる人も多いです。お二人はどう買いましたね学校に好きな男の子とかいないですね。どんなところに買いに行くんですか？チョコ、私地元で適当に買っちゃってでチョコ今年安いの買っちゃったんで、なんかハンカチとアルバムを一緒にあげようかなみたいな。チョコだけじゃなくて、他にも組み合わせてプレゼントにして渡すって、なるほど。なんかこう毎年バレンタインの日、例えばなんかこう時間がある時って普段どういう風に過ごしてました今まで？いやもうほぼ学校だったんで、もうあれですね、なんかもうそのいつも通りの生活にプラスその日がついてくるって感じでしたね。チョコもらえるかなどうか。そうですね、もうそこの期待も含みながらって感じの日でしたね。ご自身はバレンタインの日に何か期待されていることってありますか？手作りの美味しいものをいただければと思います。チョコじゃなくても手作りもちろん、何か欲しいな。義理チョコとかってお客さんとかからなんかどういうタイミングでもらうんですか？まあちょっと帰りがけとかにさらっと今日バレンタインだからみたいな。そうですそういう感じでいただくことが多いんで、まあでも自分もチョコ買って返したりとか、ホワイトデーにはホワイトデーでほらそういうまたブースが出来上がるんで、なんかなるべくこう後引かないものがいいかなと思います。何かこう期待してることとかっていうのはあんまりない？いや、なんか会社の人たちになんか今日これから作ろうかなみたいなことは言ってるんですけど、別に。そうなんですねちなみになんか今までじゃあお客さんにもらったものの中でなんか一番こう嬉しかったチョコというかお菓子みたいなのってありますか？なんだろうな。でもなんでしょうね、シンプルにコカ・コーラとかペットボトルをバレンタインデー渡せた時の方が嬉しかったですもうさらっと飲めるしチョコだとほら手汚れちゃうタイプなので、もうささっと食べてささっとお客さんのとこ行きたいんで。なるほど。
そうですね、そういうなんかバレンタインデーっていうあれにこだわらず、その決してチョコじゃなくてもいいなっていうのはなるほど。思いますね。へー。あんまりいっぱいもらっちゃうとちょっとこう申し訳なくなったりとか、なんかお返ししなきゃみたいに思わないですか？まあ、そうですね、結構やっぱり1ヶ月後ホワイトデーあるので、その時にやっぱりちゃんともらった人にはちゃんとお返ししないといけないので、まあ、その分まあ大変なんですけど、まあ、その労力は惜しまずに、とりあえずもらう時はたくさんもらっとけば、来年のために。そうですね、はい。2人は個人的になんか、こう予定とかありますか？もうあげたそうです。私はもうあげました。そうなんですね。そうです。もう予定が合わないので先にやっちゃおうと思ってやりました。はい。で、何されたんですか？でも普通にまあ1日遊んでプレゼント渡して。はい、明日チョコ渡そうかなって思って何をお返ししたんですか？僕その人にはコスメをあげました。コスメ。すごい。友達がそういう作ってたりとかしたりとかするので、そうなんですね。それのなんかこうなんていうんですかね、量少なく入ってるやつをいっぱい買って、1個980円ぐらいの可愛いリップバームみたいなのとか。コーラあげてコスメをもらえたらすごい嬉しいです。そうですよね。そうですね。チョコって自分で作るんですか？いや、なんか毎年作ってたんですけど、ちょっと今年忙しくて買っちゃいました。なんか先生に、科学の先生にチョコをあげたら、なんかホワイトデーの日に引き出しの中に高級なチョコが入ってて、そう体育から帰ってきたら、それはすごい。めっちゃ高いチョコがあって、あげてよかったなって思いました。そうだね。すごい。いいんですかね、それ。そう、びっくりしました。1回チョコレートムースを作ったんですよ。でもなんか渡すまでに時間経ちすぎてムースがべちょべちょになっちゃったっていう話はあります。なんか大学生ってそういうなんか俺いくつチョコもらったぜみたいな、そういうの競ったりとかするんですか？そうですね、なんか結構、まあ、サークルとかに入ってると、まあ、やっぱりそのサークルの中でいろいろチョコレートと渡したりとかってあるんですけど、まあ、その中でもやっぱりそのバイト先で俺こんなもらったぜとか塾の先生やってる人とかだと塾の教え子にこんなもらったんだぜみたいな感じのはいっぱいなんか競ってるというか、そうですね。だからまあ誰でも使えるもの、ほらリップとかなんかファンデーションとかその辺はほら好みあるじゃないですか。好きが、好きな色とかがそれぞれ違うんで、まあ、誰でも使うもの、ハンドクリームとかリップバームとかする系を。なるほど。大人の方のバレンタインのご事情でした。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。Well, it was very interesting to see that among all those Japanese people, they all give a lot of chocolate and a lot of love, but it also depends on maybe their age, and you know what they do, because everybody does different things. So what's very interesting to mention is that in Japan they always give chocolate, and they have different types of chocolates that they can give. For example, we have giri choco, right? そう、ギリチョコっていうのはなんか本当に好きな人じゃないけど、例えば一緒に働いてる職場の人とか、同級生とか、普段よく会う男友達にあげるのがギリチョコ。It's like a cheap chocolate that you buy that you give to people, right? Yeah. Then you have the homemade choco. 本命チョコは本当に好きな人にこれが私の気持ちですって言ってチョコレートを渡す。これが本命チョコ。That's a very important one. And then there is another one that's more for younger people and mainly for ladies, for girls, which is tomo choco. そう、トモチョコは女の子同士で、こういうチョコ作ったよって言って交換し合う、まあこれをトモチョコって言います。That's about it. So that's about it for us too. We're going to leave it here. Thank you very much for watching. I hope you liked the video. Please subscribe to the YouTube channel, give us a like. And if you want to come and study in Japan, live in Japan, think about Gogo Nihon. See you later.